こんにちは、レイムです。マリサだぜ。OOTP26FA 補強禁止縛りシリーズの2回目だよ。今回は2025年シーズンオフの補強をメインにお送りするぜ。それじゃあ早速だけど、2025年シーズン終了までスキップしていくよ。スキップが完了したよ。それじゃあ一応チームの順位を確認しよう。アスレチックスはリーグ西地区4位でフィニッシュ。最後エンゼルスをかわして順位を上げたな。MLB 全体で下から8番目の成績だったから、ドラフトロッタリーの抽選も8番目として受けることになったぜ。ドラフトロッタリーについて軽く解説しておこう。ドラフトロッタリーとは、意図的にチーム成績を下げて、翌年のドラフトでより上位の指名順を得ようとする行為を抑制するために2022年から導入された制度で、全体1位から6位までの指名順を、ポストシーズンに進出できなかったチームから抽選で決定するルールになっている。各指名順を獲得する確率は、シーズン勝率が低かったチームがより高くなるように設定されている。今画面に表示しているのがその確率で、勝率が下から3番目までのチームが1巡目指名権を獲得する確率が 16.5%。下から8番目だったアスレチックスは 3.9% となっているぜ。最後に順位を上げてしまったのが影響しないといいな。ドラフトロッタリーの抽選は、12月中旬のウィンターミーティングで行われるから、結果が出たらまた確認しよう。ちなみにポストシーズンの結果はこんな感じ。ドジャースが2年連続でワールドチャンピオンに輝いているぜ。さて、それじゃあオフシーズンに入っていこう。シーズンが終了したタイミングでやることがいっぱいあるんだよな。そうだな、1年目だし順番にゆっくり見ていくよ。まずは、メジャー契約の選手と来季も契約するかどうか決定するところから。細かく説明していると長くなるのでざっくり解説すると、MLB のベンチ入り日数が3年に達するまでの選手とは、基本的に MLB 最低年俸で契約が自動更新できる。3年以上になると年俸調停権が選手に与えられ、ざっくり言うと活躍に応じた年俸を得られるようになる。赤枠の部分に書かれているのが、その年俸調停権を持った選手たちだよ。現実だと各選手と個別に年俸交渉を行うが、OOTP ではチームからの妥当なオファー額がすでに入力されているから、その選手と契約延長をしたければそのままの状態で放置。契約したくない場合は一番右の Withdraw というボタンを押せば OK だ。解説ありがとう。じゃあ各選手の能力などを確認して、契約延長するかどうか決めていくよ。一瞬早送りするぜ。確認が完了したよ。今年は一塁手のマルテにだけノンテンダーにしたんだな。ランゲリアーズ以外は年齢的に切っても良さそうだったけど、一応今のチームでは主力級の選手もいるし、トレードチップにもなりそうだから残したよ。その下の方の選手たちは、FA で退団する選手だぜ。基本的に、MLB のベンチ入り日数が6年を超えるとその選手はオフに FA となる。もちろん再契約の交渉をすることは可能だが、NPB と違うのは全員自動で FA になる点だな。FA になる選手には1回だけクオリファイングオファーというのを出せるんだけど、今回は説明を割愛するよ。必要になったタイミングで説明するが、気になった人はネットで調べてみてくれ。次は最低年俸の選手たちと来季契約するか決めていくよ。年俸調停権を持たない選手との契約は自動で更新されるから、不要な選手はこのタイミングでリリースするか、DFA して40人枠から外すようにするぜ。メジャー契約は最大で40人までしかできないから、補強のために枠を空ける必要があるんだよ。細かいルールは各々で調べてほしいが、DFA すると一定期間、他球団がその選手を獲得できるようになる。どこからも声がかからなければ、その選手をマイナー契約で確保しておけるという感じだぜ。メジャーにいる期間が一定を超えれば、マイナー契約を拒否してフリーになれたりするルールもあるが、ここでは割愛させてもらうぜ。それじゃあ、さっきの画面に名前がなかった選手を一通り確認して、リリースや DFA にしていくよ。ここも早送りするぜ。はい、こんな感じで4人を DFA、2人をリリースして、40人枠の空きを増やしたよ。今年はこの後のルール5ドラフトで選手を乱獲する予定だから、かなり枠に余裕を持たせているぜ。あとはルール5ドラフト対象の選手のうち、キープしたい選手を40人枠に入れていくよ。ルール5ドラフトというのは、プロ入りから一定期間経過した選手のうち、40人枠に入っていない選手をドラフト形式で指名できる制度のことだよ。他球団に取られると困る選手を40人枠に入れていく感じだぜ。ヘンリー・ボルテ、デンゼル・クラーク、ジョーダン・ディアス、マックス・マンシー、ダニエル・スーザックあたりはポテンシャルの数字が高いからキープするよ。他球団から DFA された選手も確認しておこう。ポテンシャルの高い選手がいればと思ったけど、いなさそうだな。一番上のエフロスは戦力にはなりそうだけど、年齢が高いのと、ルール5ドラフトで中継ぎをいっぱい取って枠がなくなりそうだから見送るよ。あとはインターナショナル FA 選手のトレーニングへの招待や、デベロップメントラボの設定もこのタイミングで行うが、全部紹介していると長くなるので割愛させてもらうよ。それじゃあ FA 解禁日までスキップだな。FA 解禁日まで進めたよ。ちなみに DFA にしていた4人のうち2人が他のチームにクレームされたぜ。まあそこまで痛くはないよ。あともう一つ大きいニュースがあったな。22歳にして絶対的な打線の柱、ニック・カーツとの契約延長に成功したよ。契約内容は11年総額約1億4100万ドル。
最後の2年がチームオプションになっているから、場合によっては契約の破棄が可能だ。前回の動画でこのオフに契約延長したいって言っていたから、一つ目標達成だな。ああ、まだ1年しか活躍してないからだろうけど、このクラスのバッターをこれくらいの契約規模で確保できたのはかなりお得だと思っているよ。ほぼ一塁しか守れないが、この能力だし、今シーズン WAR5.2 も稼いでいる上でまだコンタクト面には伸びしろを残しているからな。今後もう一段上の MVP クラスの打者に成長するのを期待しているよ。さて、今シーズンの FA 市場の目玉はシュワーバー、タッカー、アロンゾあたりか。ああ、だがこの辺は一切見る必要ないよ。おっと、FA 補強禁止縛りだったな。いや、チームの補強予算が残り2000万ドルくらいしかないから、縛りがなくても目玉クラスを獲得するのは無理だよ。縛りの内容的にそこまで予算は必要ないとはいえ、チーム予算は相変わらず30球団中最下位か。この辺はチームを強くして観客を増やして、収入を増加させるしかないよ。ちなみにチームの契約状況はこんな感じ。やはりセベリーノの契約は重荷になっているようだな。ああ、この後のトレードでは、残り保有期間が3年以内のセベリーノ、スプリングス、ランゲリアーズ、ブレイディあたりは対価次第だが、プロスペクトと引き換えておきたいところだな。というわけで FA については、ポテンシャルが高くてマイナー契約で取れそうな選手にオファーを出しておくよ。このうち半分くらいにはオファーを断られると思うぜ。まあ、ここから未来の主力を引き当てる確率はかなり低いから、当たればラッキーくらいで考えているよ。それじゃあ、このオフのメインの一つであるトレードに移るよ。ここから数年は一旦、若手有望株を集めるフェーズだと思っているから、極力メジャーデビュー前で、ポテンシャル50前後の選手を一人でも多く集める方針にするよ。じゃあ、トレードが成立しやすいらしいウィンターミーティングの時期までスキップして。ドラフトロッタリーの抽選結果が出たな。残念ながら全体6巡目までの指名権は獲得できなかったよ。全体1位はブレイブスが 2.7% の確率を引き当てて獲得したぜ。アスレチックスの来年の1巡目指名は、全体9巡目になったよ。じゃあ、気を取り直してトレードに戻ろう。他球団にトレードの打診をしていくよ。交渉しているところを全部移すとかなり長くなるから、最終的に成立したトレードをまとめて紹介する形にするぜ。ウィンターミーティングが終了したよ。それじゃあ成立したトレードを紹介していこう。今年は、期間中に4件のトレードを成立させたよ。まず、1件目はレイズとのトレード。正捕手のランゲリアーズとマイナーのリリーバー、バイズを放出し、今季盗塁王のチャンドラー・シンプソンを含む3選手を獲得したよ。それじゃあ、1人ずつ見ていこう。まず放出した1人目がシェイ・ランゲリアーズ。前回の動画でトレード候補と言っていた選手だよ。守備面が不安で長期契約を躊躇してたんだったよな。ああ、残り保有期間が3年でチームの勝負期に合わなそうだから、契約延長をしないのであれば価値が高いうちにトレードしたいと考えていたよ。ただ、改めて見ると守備能力も許容範囲に思えてきて、それなりの対価が見込めないなら延長もありかと思い始めていたけど、かなりの対価が得られそうだったので予定通り放出することにしたよ。現状、キャッチャーにトッププロスペクトがいるわけではないから、後釜探しは必須だな。もう一人放出したのが、マイナー契約のリリーフ投手、ヘンリー・バイズ。ポテンシャル45のリリーフ投手だから、詳細は割愛するぜ。そして獲得した選手の一人目が、チャンドラー・シンプソン。今季盗塁王を獲得した俊足の外野手だよ。いきなりトレードで主力選手を取らない、という縛りに反しているような気もするが、彼は来季以降、残り6年保有できる若い選手だから OK とさせてほしいよ。まあ、縛りの内容としては、プロスペクトを放出しての主力選手の獲得禁止、となっているから、問題はないと思うぜ。さて、彼の能力を見ると、116という圧倒的なスピードと広い守備範囲が特徴だよ。ただ、長打力は全くなく、選球眼もやや低い評価となっているな。ああ、正直好みのタイプではないんだけど、この守備走塁能力があれば、控えに回ることになっても貴重な戦力になると思って獲得したよ。センターもそこそこ守れそうなところもいい点だな。続いて2人目に獲得したのが、20歳の投手、サンティアゴ・スアレス。実績ではシンプソンの方が上だけど、正直このトレードのメインは彼だと思っているよ。ポテンシャルの評価が75だから、期待通り育てば MLB トップクラスの先発投手になるな。ああ、ただ OSA レーティングの方ではポテンシャル評価は54だから、そこまで大きく育つとは思ってはいないけど、ローテの前半くらいには育ってほしいとは思っているよ。すでにそこそこの能力にはなっているが、すぐにメジャーで使うのか？いや、勝負期はまだ先だと考えているから、数年はマイナーでと考えているよ。早くデビューさせるとその分 FA までも早くなるから、それが妥当かもな。もう一人獲得したのが、外野手のコルトン・レッドベター。ポテンシャル評価はそこまで高くないが、パワーのポテンシャルがそこそこ高く、外野守備も良さそうだから成長次第ではメジャー昇格がありそうな選手だよ。続いて2件目はレッドソックスとのトレード。センターの JJ ブレイディを放出し、4人のプロスペクトを獲得したよ。そのブレイディの能力はこちら。長打力と選球眼が高くてセンターを守れるいい選手だな。ああ、ただ彼も残り保有期間が3年で勝負期と合わないから放出することにしたよ。対価として獲得した選手の中で一番評価が高いのが、外野手のミゲル・ブレイス。すでにブレイディと同じくらいの守備能力を持っていて、パワーのポテンシャルも高い選手だよ。外野はシンプソンとバトラーでしばらくに枠埋まりそうだが、彼も成長次第ではレギュラーを狙えそうだな。
残りの3人はポテンシャル評価が47から46の選手。成長次第でメジャーに上がれるかどうかというラインだな。1人目は外野手のジャスティン・ゴンザレス。打撃型で両翼を守る選手だぜ。彼は OSA レーティングの方ではポテンシャル評価が59と高く、結構期待しているよ。2人目は投手のカーター・ラスタッド。バランスの良いリリーフ投手だぜ。最後がキャッチャーのハドソン・ホワイト。守備評価がそこそこ高く、控え捕手にはなれそうだな。続いて3件目、4件目はどちらもカブスとのトレード。3件目の方は主軸のブレント・ルッカーを放出し、すでにメジャーデビュー済みのマット・ショーを含む6人の選手を獲得したよ。前回の動画でも紹介したが、ルッカーは MLB でも上位の強打者。残り5年の契約は残っていたが、契約後半の年俸が高額なのと、すでに31歳で、成績低下のリスクもあるため放出に踏み切ったよ。獲得したメインの選手が内野手のマット・ショー。彼もシンプソンと同じく今季デビューした、カブスの元トッププロスペクトだぜ。成績を見るとやや苦しんだ感はあるけど、まだ伸びしろもあって、セカンドも問題なく守れそうな点を評価しているよ。また、試しに契約延長の交渉をしてみたところ、かなり安い金額で延長ができそうだったから2035年までの9年契約を締結したよ。ほとんどが FA 前の期間とはいえ、かなり安価な契約になったな。カーツの契約と同じく、最後の2年にチームオプションをつけているよ。2人目はファーストのジョナソン・ロング。トリプル A で3割20本をマークしている、強打の一塁手だぜ。彼はすぐにでもメジャーの戦力になるとは思うが、やはり数年はマイナーでと考えているよ。3人目はキャッチャーのパブロ・アリエンド。すでに、MLB で起用しても問題ないくらいの守備能力を持っているぜ。打撃に関しても、長打力があるし選球眼も成長の余地があっていい感じだな。オーバーオール、ポテンシャルの数値は低いけど、現状の正捕手候補1番手だな。4人目は投手のウィル・サンダース。ポテンシャル評価45の投手だぜ。彼はよくてリリーフかな。5人目はエヴァン・アッシェンベック。彼も同じくらいのポテンシャル評価の投手だぜ。彼もリリーフ候補の一人かな。最後6人目はジェラル・ビスカイーノ。彼も同じくらいの評価のリリーフだよ。3人のうち1人でも出てきてくれればという感じだよ。そして同日にカブスともう1件トレードが成立。内野手のマックス・シューマンを放出し、4人のプロスペクトを獲得したよ。放出したシューマンの能力はこちら。正直彼でこれだけの対価を得られるとは思っていなかったよ。内外野を守れるユーティリティ性が評価された感じかな。獲得したのは投手3人、外野手1人。投手3人はポテンシャル評価がまあまあ高いけど、年齢が24から25歳だから数字通りに成長するとは思っていないよ。1人目はブランドン・バードセル。すでに25歳だけど、ポテンシャル評価は高いな。47、8くらいまで伸びてくれればローテに入ってくるかな。2人目はジャクソン・ウィギンズ。彼もポテンシャル評価が高く、OSA レーティングの方だとポテンシャル55と評価されているぜ。コントロールの低さがかなり気になるな。3人目はブロディ・マカルー。彼はバランスのいい能力だな。来季からすぐリリーフで起用しようと思っているよ。4人目はブレット・ベイトマン。彼はあまり伸びしろはなさそうだな。控えとしては十分な能力だから、枠に空きが出たら MLB 昇格もありそうだよ。今回成立したトレードは以上の4件。5人の選手を放出し、合計17人の選手を獲得したよ。放出した選手でチームの中心レベルなのはルッカーとランゲリアーズぐらいだし、なかなかいい取引になったんじゃないか。そうだな、シンプソン、マット・ショーとすでにある程度計算できる選手も獲得できたし、かなり満足しているよ。トレード後の組織内プロスペクトランキングがこちら。トップ10の中にトレードで獲得した選手が5人入っているな。少しずつマイナーの層が厚くなってきてるね。開幕付近の4月にランキングが更新されるから、その時にまた確認するぜ。ちなみに、もともとトレード候補に挙げていたセベリーノ、スプリングスは引き取り先が見つからなかったよ。試しにこちらが年俸を全額負担する条件で探してみたが、若手とトレードしてくれるチームは一つもなかったぜ。あとはウィルソンも一応トレード候補に挙げていたけど、魅力的なオファーがなく見送ったよ。あと1、2年継続して活躍すれば、トレード評価も高まるかもな。さて、今回の動画はここまでにしようと思うよ。次回はルール5ドラフトから再開するぜ。オフシーズンが長いなと思ったかもしれないけど、このゲームで一番時間を使うのはこの時期だから、逆にシーズン開幕後はサクサク進められると思うよ。もし次回も見たいと思っていただけた方は、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。